気する濃く来てる時、自慢の味方と共に愚かなものを救うべく東の都へいざ参る。位の歌舞伎侍、名言の陰陽師、近畿の忍び、そして大勢の仲間たちがいる。どんな時だろうと何も怖くない。さあ皆の者準備万端か。限りし